おはようございます。ただいまから12月第1回定例記者会見を始めます。市長からご挨拶を申し上げます。おはようございます。12月最初の定例会見ということであります。少し眠いですけども、歴史的な瞬間に立ち会えたことは良かったかなと思っていますが、今日は発表事項はありませんけれども、私の方から3点まず申し上げたいと思います。まず1点目は、この地域のコロナの感染状況についてでありますが、この3日間の陽性者数の公表もこの地域で800名を超えているという状況なんですけれども、公表されている数字以上に、入院の病床の逼迫という状況が保健所長から懸念が伝えられています。入院、これまでであれば入院という対応できていた人も自宅療養をお願いするというケースが出てきているということで、特に90歳以上の高齢者がおられるご家庭においては、仮にその高齢者の方が陽性と言われたときに自宅療養と言われた場合には、どういう形でその療養期間を過ごすのか、ご家族、世話をするご家族がどういう役割分担をするのかといったようなことについて、あらかじめ家族で話をしておいてほしい、そういう話が保健所長からありましたので、お伝えをしておきたいと思います。それから、私からは、市民の皆さんに対してはこれまでも繰り返し申し上げていることでありますけれども、体調が悪いときには登園や登校、出勤を控えていただきたいということ、それから仮に症状がある場合でもですね、軽い方、あるいは、リスクの低い方は自宅療養ということで、お願いをしたいと思います。医療機関の逼迫、入院、外来ともに非常に厳しい状況にございますので、できるだけ医療機関の負担がかからないように自宅療養が可能な方にはぜひ自宅療養をお願いしたいと思います。それから、寒い季節でありますけれども、換気を、しっかりしてほしい、こういったことをこれまでも申し上げてますけれども、改めて申し上げたいと思います。それから2点目は、本日夕方、12月2日の夕方に知事と県民との対話集会というのが S ワードでございます。テーマは大学のある町を作るということでありまして、これについて知事と、私の方からテーマの提案を申し上げた後、市民の皆さんと知事との間で意見交換をしていただくということになっております。それから日曜日12月4日には、リニアの駅周辺整備について、これまで、報告会、意見交換会してまいりましたけれども、それらを踏まえた内容についての報告会を、発表会を行います。15時からもトスプラザということですが、一般の皆さんにはオンラインで見ていただくということになります。これまでいただいた意見をどう反映させたかということについてお説明をしたいと思っています。私からは以上です。よろしくお願いいたします。ただいま市長からご挨拶がありました。発表事項は本日ございません。ここからは記者の皆様から質問を受けたまいりたいと思います。ご質問のある方は挙手の上、社名氏名を述べてからお願いをいたします。それでは記者の皆さん、はい、品川です。私の名前に新聞の前野です。よろしくお願いします。リニアの関係で2点お伺いしたいんですけれども、今月22日に起工式ということで、本格的に駅周辺の工事が始まってくるのかなと思っているんですが、それと4日も含めて駅周辺、どうやって街づくりを盛り上げていくのかという、そういう機運を高めていくことも市の一つの役割だとは認識しているんですが、そうした中で一方で、移転者の方々ですね、
なかなかその代々の土地を手放すことができない人がいらっしゃるんだなという印象で、金を盛り上げていく一方でそういったこともしなければならないのが市の仕事だとは思うんですが、その移転をちょっと迷われている方、最後のお一人までといいますか、市としてはどんなふうにこう向き合っていくのかというちょっとその辺の姿勢をですね、お伺いしたいのですが。リニアの関連事業については、地権者の皆さんのご理解をいただくというのは大前提になっていますので、これまでも移転をお願いする皆さんにのお話をしっかりお聞きして、次の人生設計のご相談も含めてですね、市としてあるいは JR 東海県3社協力して、地権者の皆さんにいろいろなお話をしてまいりました。引き続きまだその決めかねているという方もいらっしゃいますので、そういう方々にしっかり寄り添って、その方々の人生の今後の人生の設計にの不安をできるだけ減らせるように、引き続きしっかり寄り添っていく、そういう姿勢で臨んでいきたいと思います。その上で特に市の事業である駅周辺整備についても先般県議会から検証いただく中に、まだまだ周知が足りないんじゃないかと、市民の皆さんにいろんなご情報が伝わってないんじゃないかというご指摘を引き続きいただいていますので、しっかり情報をお伝えをしていきたいというふうに思っています。わかりました、ありがとうございます。それから人生設計の関係に関わることかなと思うんですが、今移転をリニアの関連でしなくてはいけない人、とりわけ新築を建て直す方なんですが、なかなかこのウクライナ情勢で多分資材の高騰によるものなのでしょうか、建築費がなかなかちょっと高くなっていると、投資予定よりも 1.5 倍とかそれプラスとか、なかなか大変な状況かなとお見受けをしているんですが、市の方でもコロナ対策としてこれまで物価高騰のための支援をされてきたと思うんですが、ちょっとそれと同列かどうかちょっとあれですけれども、そういった今移転しなくちゃいけない人に対する、新築しなくちゃいけない人ですかね、支援を市としてするというようなことって可能なのでしょうか。やはり今家を建てるということになると、いろんな影響が出ているというのは承知をしています。で、保証についてはそれぞれの事業主体ですね、 JR なり県なり市なりがそれぞれの事業主体として、保証基準に従って、保証するということですので、今の状況が今すぐ反映されているかというと、必ずしもそういうわけではないでしょうから、少しそこに負担が生じているということだろうとは思います。でそれに対して、直接その価格差みたいなものを補填するというようなことが考えているかというと、今そういう状況ではないので、そういう意味では直接その、お金の面で 補填をするということは、今のところ考えてませんけれども、いろんな事情を、お聞きをしてですね、できるだけ何かいい手立てはないかっていうことは一緒に考えていきたいというふうには思います。おかげさまで一時のウッドショックと言われてたような状況からは少しそちらの方は少し緩和されているというふうにお聞きしてるんですけれども、全体として資材高、物価高っていうのはそうだと思いますので、その辺も含めてその建築のタイミングだとかそういったところでいろいろご相談を受けるということで、話はよく聞いていきたいと思います。
りました。今のところ考えていないということに関しては、その理由としては何でしょう、移転の時期によるその不公平とかそういったことを生まないっていう、そういった理由になりますでしょうか。それ同じ移転者の皆さんの中でっていうのはもちろん同じ基準でやるっていうこともそうですし、移転に関わらず今、ね、家を建てようという方で、その資材高でこう時期をこう考えている方も他にはもちろんいらっしゃると思うので、いろんなバランスというか公平感の中で、その移転の方でこのタイミングっていう方だけにというわけではちょっといかないかなと思います。ありがとうございます。他にいかがでしょうか。 SBC さん。 SBC の高野です。お願いします。信頼誘致の関係なんですけども、今日まちづくりの知事との話があると思いますけれども、まず最近の信頼誘致に向けて動き、何か新たな動きというのはあったんでしょうか。信頼の中での動きっていうのはわからないんですが、我々の方では、誘致直接というよりは大学のあるまちづくりに向けて、学生の皆さんとの意見交換会であったり、あるいは、来週は、経済界の皆さんともですね、先般、シームスで企画されて、された会津若松の事例を勉強する会っていうのがあったので、その、題材を改めて、使わせてもらいながら、経済界の皆さんとの、意識共有ですかね、そういったことも考えていますので、誘致については今学内の検討を見守っている状況ですけれども、その時間を有効に使いたいということで、大学のある町に向けたいろんな取り組みを進めようと今しております。分かりました。ありがとうございます。あと1点、リニアの周辺整備なんですけれども、これに関しては起工式もありますけれども、改めてどんなふうな町づくり、どんなふうに周辺整備作っていきたいというお考えでしょうか。はい、まず22日の起工式は JR 東海が事業本線事業として、あるいは駅の整備事業としての起工式ということですので、JR 東海としてもそういうステップを一つ進めるということだと思いますし、周辺整備、市の行う駅周辺整備事業としては12月4日に土木の実施設計について、成果発表会ということで、これまでいろんなご意見を伺ってきたものをどう反映させて、土木の実施設計を取りまとめようとしているかということについて発表をすることになります。で、土木の実施設計ということは、その駐車場の位置とか交通動線について要するに、地面部分ですね、インフラ部分についてこうするっていうことを一旦固めるということですので、その後その上にどういうソフトハードを乗っけて、駅周辺の情報発信機能とかにぎわいをどう作っていくかという検討に入っていきますので、こちらについては今まで以上に住民の皆さん、事業者の皆さんの参画を得てやっていくということになりますので、そこのところについてはぜひ大勢の方々に関心を持っていただいて、一緒に作っていくっていう、そういうことでお願いをしたいと思います。ありがとうございます。他にはいかがでしょうか。南信州さん。南信州新聞社の小山です。お願いします。来年度予算編成について伺います。予算要求が締め切られました。基本方針に沿ってそったものになっているかどうかも含めて市長の受け止めをお聞かせください。はい、まだ、私自身がですね、要求どういうものが各部局から財政会に対して上がっているかというところを見ている状況ではないので、これからですし、これまでも査定の中で、さらにこう
追加で考えてもらうというところもありますので、予算編成の基本方針に沿って各部局が考えた内容を、査定作業の中でですね、精査して、予算を組み立てていくということです。で、来週審議会の代表質問一般質問があります、まあ、その中でも、来年度予算編成方針に対して、いろんなご意見をいただくことになりますので、そういったものも含めてですね、今後の編成作業の中で、予算を作っていきたいということであります。今おっしゃったその 理事査定は来年、年明けからになりますよね、はい、どういった点に注目されるのか、ちょっとその点をお聞かせください。そうですね、細かい、その細かいというか、個別の事業でこうということよりもですね、大きな意味での基本方針は、先般前回の記者会見で申し上げたと思いますが、大きな意味でその若い人の住みたいと思う町、あるいは女性が住みたいと思う町っていう視点で見たときに、それぞれの政策がいい方向に向かっているか、あるいはこの今の国際情勢などを見たときに、地域経済循環であったり、足腰の強いこの地域の、経済や、食料エネルギーといったようなことが、そういう視点で見たときに方向性が合っているかとか、あるいはそのゼロカーボンシティという視点で見たときに、それに寄与する方向性になっているかとかっていう、まあ、そういう視点で見ていくというのが大きな意味での方針です。そういったことも含め、そういった思いを込めてですね、予算編成の基本方針ということで庁内に示していますので、その方向性と、まあ、沿った形に予算が編成できるかというのが一番の関心事ということになります。本年度の一般会計は当初予算ベースだ と、477億円でありました。でコロナ対応だったり物価高を考えるとさらに膨らむことが予想されます。予算規模の見通しございましたらお聞かせください。もちろん、急に何倍っていう何倍というか大きな予算っていうわけにいかないですけれども、将来も含めてですね、財政が維持できる持続可能な形になっているかどうかという視点も合わせ持ちながら来年度必要な事業については実施するということなので、規模についてあらかじめ予断を持って臨むということはないんですけども、許された財政の範囲内でですね、すべきことを優先順位の高いものからしっかりやっていくという方針です。例年だと2月に予算発表という形になると思いますが、予算発表までのスケジュールもし示せれるようなものがございましたらお聞かせください。スケジュールの細かいところはあれですけれども、年明けの、1月の、まあ、真ん中上旬から真ん中にか中旬にかけて予算査定、立社査定が始まるということかと思います。で2月の中旬に告示日の会見に合わせて予算の内容を発表するということになりますので、およそ1ヶ月にわたって、立社査定のプロセスがあるというふうかと思いますが、下旬に入りますね、23からということでした。失礼しました。はい、ありがとうございます。他にいかがでしょうか。よろしいでしょうか。ありがとうございました。それでは以上をもちまして12月第1回定例記者会見を終了いたします。ありがとうございました。